誰も彼も眠った頃、夜の冷気でまぶたを開ける。暗い夜、家の中にみんなはいない。向こうから見知らぬ人がやってくる。凶器を手にしてやってくる。みんなをそうしたように僕もバラバラにしたいみたい。よくわからない。森は黒くて見たくない。地面は赤くて見たくない。だから空を見上げることにした。夜空にはただ一人きりの月がある。音もないままドスンと痛みが走った。何も見えない。世界がだんだん消えていく。その中でずっときれいに輝いてる。ああ、気がつかなかった。今夜はこんなにも月がきれい。昨日あなたに殺された女よ。覚えていてくれて嬉しいわ。私を殺した責任ちゃんと取ってもらうんだから。ほら、私ですよ。先週会ったばっかりなのにもう忘れちゃったんですか？これはもう成敗するほかありませんね。お久しぶりですね、兄さん。兄さんは以前とあまり変わってはいませんね。お待たせしました。いつでもご奉仕させていただきます。お帰りなさいませ、シキ様。何なりと申しつけてください。ふざけるな。死んだ人間が生きてるはずがないだろう。決めた。やっぱりあなたには私の手伝いをしてもらうわ。この町に根付いている吸血鬼の始末をちょっと手伝ってもらおうかなって。